俺がすぐに豚箱に送ってやるからな。とっとと奴を確保しないと目死にだぞ。ナポリタンにクラブサンドにパンケーキセット、どれもこれも高すぎだっつの。いらっしゃいませ。ここは禁煙席です。コーヒーどうぞ。サンキュー。釣りはいらねえぜ。ありがとうございます。ちょうどだけどな。どうも。何か食べ物お持ちします？いや、結構なんだ、ダイエット中なもんでね。なんだ。悲鳴上げてるな、俺の腹か。こんなことならパーティーよりもっと食っとくんだったぜ。朝から何も食ってないもんでさ。さて注文だ。ツケはもう効かないわよ。わかってるって。これはサービス。感謝。でもこれが最後ですよ。アネット。あら、スヴェンじゃない。生きてたのね。どうにかな。不景気な顔してるね。ほっとけ。なんかいい仕事ない？大物は持ってかれちゃったわ。